皆様こんにちは。ジオラマ制作担当のアトリエ森地です。前回はホームの土台の工作をしました。ホームを固定すると線路周りの工作ができなくなりますので、今回からしばらくの間線路周りの工作を実施します。ここで少し宣伝失礼します。現在書店で発売中の記芸出版社館鉄道模型趣味2024年9月号に愛木さんとの合作上越線第三利根川橋梁を12ページにわたり特集していただいております。もしよろしければではございますがご承談いただけましたら幸いです。またジャム会場にて愛木さんにインタビューしてまいりました。第三利根川橋梁のインタビュー動画もしくは音声解説動画を後日公開予定で構成を考えております。公開の際はご承談いただけましたら幸いです。八丁畷駅の現地画像です。線路の間にはケーブルトラフがあり、駅舎周辺ではそのトラフの高さが周囲に比べて高くなっています。この画像は鶴見市場寄りの画像です。ケーブルトラフが一段下がって側溝のようになる姿が見られました。模型では少し大げさにこのトラフの高まりを再現します。1ミリ厚のプラ板を切り出し、その側壁にします。プラ板を台形に切り出して2ミリ角棒を土台にし、両側に接着しました。その上に加藤製の側溝の蓋の細い方を接着していきます。この側溝の蓋の裏側には突起があります。劇団サンポールの巨匠畑さんから蓋関係はわざと外して中を見せると面白いジオラマになるということを10年くらい前に教えていただいたので、蓋をところどころ外します。その際に蓋の断面が見えますので、この突起をカットすることにします。切り出したプラ板の側壁を接着しますので、端の部分のみカットします。蓋を接着しましたのでジオラマに仮置きします。これだけでも随分雰囲気が変わってくれます。現地のケーブルトラフは一部分だけではありますが、蓋が欠けていたり補修された跡がありました。模型ではこれを思いっきり大げさに、しかもところどころ蓋を外して再現しました。このケーブルトラフの両側には H コートコンクリートで作られたバラスト止めのようなものがありました。模型でもこれを少し大げさに再現して見た目の楽しさを演出しようと思います。コンクリートは1ミリ厚のプラ板を切り出して再現することにします。1枚2本の長さのものを用意し、それを目安にカットを進めました。作業の途中でチョッパーの方が早いんじゃないかなんて気づいたんですが、ほとんどカットしてしまっていましたので、このまま作業を進めました。コンクリート素材の部材を塗装します。塗装のために部材をマスキングテープに貼り付けました。サーフェーサーを吹きます。グレーのサーフェーサーは色味の質感がいい感じなのと、下地処理と塗装の一挙両得みたいなお得感があるので好んで使っています。塗装を終えたケーブルトラフの汚し塗装をしました。塗料は墨入れ塗料を使用しました。複線の線路の間にあったケーブルトラフは駅舎の脇で線路の外側に配置が変わります。その終端部には画像のように点検蓋がありました。蓋の土台のコンクリートは1ミリ厚のプラ板を細く切り出したものを目視で正方形になるようになんとなくでカットしました。次に蓋になる部材を切り出します。こちらは 0.3 ミリ厚のプラ板を使用して同様に正方形になるように切り出しました。蓋の手掛けはプラ板で再現します。蓋の部材よりも細く切り出した 0.3 ミリ厚のプラ板を用意しました。用意したプラ板を可能な限り細く切り出します。あまりに細すぎると接着ができなくなりますので、ギリギリのところでカットしました。この切り出した部材を手掛けにします。蓋用に切り出した 0.3 ミリ厚のプラ板を用意します。カッターの先に手掛け用として切り出した部材を乗せて接着剤のハケの上に乗せました。再びカッターですくい取り、ピンセットを補助具にしながらプラ板に接着をします。カッターの刃で調整をします。このようにしてもう片方も接着しました。蓋は念のために複数個製作しました。そうすれば他のところでも使用できますし、失敗したものはそれはそれで廃材置き場に置いたり見えないところに設置できたりしますので、多めに作ろうと考えました。
今回は手書きに塗布した接着剤が位置の調整時に蓋の表面を溶かしているかもしれませんので、筆で少し厚塗りをします。塗料はミスターカラーの焼き鉄色を使用しました。乾燥したらその中で一番いい感じのものをオーディションしました。グランプリさんに活躍していただきます。作業としては非常に段取りが悪いのですが、ケーブルトラフ内にケーブルを再現するにあたり、接着した蓋を一度剥がした方がいいのと、蓋の内部にしっかり塗料が回ってないのがどうにも気になって仕方がないので、作業に支障のない蓋以外の蓋を外して、再塗装の上プラストラクトの 0.4mm のプラの丸棒を2本ずつ見える範囲に接着していきました。2本ずつ接着したら蓋を戻します。このようによく見ると蓋が外れている部分から2本のケーブルを除くことができます。蓋をすると見えなくなる場所はこのように丸棒を省略して部材を有効活用しています。ケーブルを再現する丸棒の接着を終えたら再び蓋を接着して完成です。線路中央部のケーブルトラフ、点検蓋、線路をまたぐケーブルトラフ、線路脇から駅舎までのケーブルトラフも自作したり加藤製品を加工したりして製作しました。ジオラマに仮置きをして全体の雰囲気を確認します。このケーブルトラフは実際にはホームの鶴見市場側まで続き、終端部の構造はこのようになっています。ジオラマではアレンジしてホームの半ばで終端部を作ります。エバグリーン製の 1.6mm の H 型鋼を今度はチョッパーを使用してカットしました。カットを終えたら塗装のためにマスキングテープに切り出した部材を貼っていきます。エアブラシで塗装の後、艶消しのクリアを少し厚めに拭いてわざと白っぽくなるようにしました。乾燥したらコンクリートの部材として塗装をしておいたプラ板を接着します。接着したらジオラマに仮置きをし、終端部の部材を現物合わせで作り塗装しました。ケーブルトラフとその両脇のバラスト止めをジオラマに接着しました。鶴見市場側はこのように仕上がりました。今回のご案内はここまでです。制作を進めるうちに駅舎の壁の配管をもっとかっこよく作れないかななんて思い始めましたので、次週は駅舎の配管の最高策をご紹介します。ここまでご覧くださいまして誠にありがとうございました。次回もお会いできることを楽しみにしています。さようなら。